ちょんちょん。何？くちゃんね。なにそれ。俺のいびき真似してさ。ふくちゃん、いびきは真似しなくていいよ。今年の自由研究を募集します。最優秀作品は研究内容をテレビで放映。さらに研究を深めるスタディツアーにご招待。ふくちゃんちゃんちゃん。受付まもなく締め切り。10月25日。何それ、ほんと汚いプルルルって。サポーテッドバイノートン。事故も起こしてないのに保険料が変わらなくて、ツアー型もいいかなって。山田様がゴールド免許でしたら、ちゃん。ちょんちょん。はーいわ。ねえねえ、コンコン来たの？じゃあね、バイ。じゃあね。じゃあね、バイ。はーい。